お腹が空いたらモンスター。こんにちは、ロシアン佐藤です。今日はですね、埼玉の視聴者の方からですね、こんなにたくさん埼玉の名物を送っていただきました。ありがとうございます。実はこのネックレスもですね、送っていただいたので、今日はちょっとつけてみました。ネックレスと、おうどんと、見てこれ、鶏の削り節と、あと秩父のおなめ、なめ味噌ですね、秩父のおなめ送っていただきました。一束で乾麺 300g あるんですけど、これがなんとね10袋届きました。いやー、さすがにね、こんなにたくさんおうどんを送ってもらったのが本当に初めてで、ピャッて開けた時に、おーってなったんですけど、はい。前回私、2キロの乾麺のお蕎麦を茹でた時にね、だいぶヒーヒー言って食べてたなっていうのがあって、乾麺3キロのうどんは多分1回じゃ食べきれないんですね。はい、プラスね、この秩父のお鍋もあるぞということでですね、今回はこちらの食材は3回に分けて食べたいと思います。はい、で今日はまず第1弾はですね、このおうどんですね。おうどんを 3×5 束の 1.5 キロですね、15人前。今回はおうどんを使ってですね、埼玉といえばすったてうどんが有名だと思うんですけど、そういえば私まだすったてうどんってちゃんと食べたことなかったなと思いまして、はい、今日はですね、埼玉のおうどんをせっかくいただいたので、すったてうどんでうどんを 1.5 キロ食べたいと思います。見てね。はい、できました。こっちがうどん15玉と、あとこれがすったてです。埼玉のおうどん15玉です。いい高さです。じゃん、こっちがすったてのおつゆです。お出汁が入っていません。すごくごまでクリーミーになってます。きゅうりと大葉がたくさんです。で、味変の薬味です。生姜と青ネギとみょうが、こんな感じ。いやー、初めて作ったすったて。今回のメニューはですね、ビーガンの方でも食べれる、はい、お野菜だけのメニューになってます。お魚のね、出汁が入ってるとビーガンの方食べれないと思うんですけど、今回は一切出汁を使ってません。こういうのもあるんだなという感じでね、勉強になりました。ちょっとね、食べる前に最後にここにね、氷を入れたいと思います。
はい、氷たっぷりでヒヤヒヤです。めっちゃね、いいごまの香りしてるんですよ。ちょっと薬味もね、いろいろ揃えたので、それでは早速食べてみたいと思います。いただきます。うわー、濃厚。ごまいっぱい入れたからね。うわー、超絡んでる。いただきます。うまっ。むちゃくちゃ爽やかですね。大葉がめっちゃいい香りを出してます。あとあれか、ごまかな。ごまがめっちゃ濃厚でね、お出汁ないけどすごいコクがあります。ごまとお味噌をほんと一生懸命スリスリしたんですね。いい具合にごまの油分が乳化してほとろっとしてます。うん、きゅうりも最高ですね。うん、いや、これね、初めてやったけど、なんで今まで知らんかったんだろう。めっちゃ悔しいぐらい美味しいです。ちょっとお砂糖を入れて甘みを効かせてるのもすごいいいですね。細めのおうどんだとよく絡んで、また合います。うん、うん、玉ねぎも合ってますね。風味が入って美味しい。うどんはお出汁で食べるものだっていう先入観があって、お出汁のないうどんって本当初めてなんですけど、めっちゃ美味しいです。めっちゃ美味しいです。お味噌ってやっぱ発酵食品だから、きっと旨味がねあるんですよね、きっとね。あとね、ごまもね、きっと旨味があって、とね、本当にまた一つ私の好きなうどんつゆ増えたっていう感じがします。幸せ。大葉をね、すごく細切りにしてる上にすってるからね、すんごい麺にめちゃくちゃ絡みつくんですよ。ちょっとここで薬味を入れてみたいと思います。薬味はみょうが、ネギ、生姜です。ちょっとみょうがからいってみようかな。ちょっともう麺が取るときに固まってるんだけど、まあ、この中に入れればほぐれるからね。うん、みょうがたっぷり。いただきます。この濃厚なごまの香りとみょうがめっちゃ合いますね。ネギも今度一緒に。ネギ全部入れちゃおうかな。ネギのいい香り。なんかずっと食べ疲れしない感じですね。ほんとずっと食べれそうな味してます。最後生姜入れたいと思います。なんか結構お家によってね、こう薬味とか入ってるお野菜とかも違うんですって。でなんかお出汁を入れるところもあるみたい。
うんうん、生姜の風味が入るとまたちょっと雰囲気が変わりますね。あー、美味しい。お、ピリ辛ピリッとしてきます。あ、なんかすったてがなくなってきた麺がまだあるのに。今もう混ぜそば状態になってる。最後におうどん投入します。完食です。ごちそうさまでした。すったてで埼玉のおうどん15玉完食しました。やっぱりこうその地域にねずっと長い間受け継がれてきている味っていうのはね本当に美味しいなってつくづく思いました。今回はね特にこのおつゆの部分が本当にお出汁を入れずにお味噌とお砂糖だけなんですよ。ごまとかあと薬味の香り、あと玉ねぎのシャキシャキ感とかね、そういうのでねもうものすごく美味しいです。すっごい奥深い味わいだなという感じですね。あのお砂糖の甘みとねごまの香りがとっても合ってて、この甘じょっぱい系のねタレになっててすごく美味しかったです。多分このすったての肝はごまをいかに一生懸命するかにかかってるんじゃないかなっていうふうに思います。結構ごまを一生懸命すってくださいっていうふうにレシピにも書いてあったので、ごまをずっとすっていくとちょっと油が出てきてテカテカしだすんですよ。なんでそれくらいまでねちょっと一生懸命スリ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 こうやって美味しくなれよって思いながらねいっぱいごまをすって、そっから味噌を入れたりね薬味を入れたりして、それでもまた一生懸命スリスリしたんですけど、はい、結構ね体力使います。なんですけどその体力を使った分ねすごく美味しいすったてができました。それではお腹が空いたらモンスター。今回もここまで見てくださってありがとうございました。今回はすったてで食べる埼玉のおうどん15人前でございました。めっちゃ美味しかったです。すったてラブでございます。はい、残りの15人前とお鍋と鶏削り節はですねまだまだこの先使っていきますので、よかったらチャンネル登録してもらえたら嬉しいです。明日のね15玉のおうどんはですね3種類の簡単のっけうどん、簡単混ぜうどんみたいな感じでやります。はい、そちらもぜひぜひ見てもらえたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。